こんばんは。ご紹介いただきましたダムによらない治水利水を考える研究の会の鎌田悟でございます。本日は本当に今お話ございましたように大変暑い中、そして日曜日の夕方というこの時間帯にですね、こんなにたくさんの皆さんがお集まりいただいておりまして、誠にありがとうございます。主催をしております団体の一人のものとして心から感謝申し上げたいと思います。ここ最近ですね、命に危険を脅かすとか及ぼすとか、そういう、フレーズがよく使われておりまして、ご案内の通り今黙祷を捧げました西日本豪雨災害、たくさんの犠牲が出ておりまして、まさに命に危険を及ぼす、そのような記録的な豪雨になるというようなフレーズがよく使われました。そのようなことを言われていたにもかかわらず、ご案内の通り自民邸というところで、政権の中枢の方々が酒を酌み交わしていたという、腹立たしい、状況もあるわけでございますけれども、それに加えましてまた最近はですね、この猛暑、酷暑、これもやっぱり命に危険を及ぼすということで言われておりまして、40度近い気温のところが増えてきているという状況の中で、やっぱりそういったふうに異常な気象が続いている状況の中で、またしっかりと私たちは命を守る取り組み、行動、それは政治の中でも行っていかなければなりませんけれども、最大のやっぱり命に危険を及ぼすものとして象徴的になってきたのがダムではないのかというふうに思うわけでございます。ご案内の通り、今もお話ございましたように、愛媛県の肱川ですか、野村ダムと鹿野川ダムですか、9人の方々が、放流によって、お亡くなりになられたという状況でありまして、まさにそれこそ命の危険を脅かしてしまって、まさに命を奪ってしまったのはこのダムじゃないかなというふうに思っております。そしてその、ダムもですね、異常洪水時防災操作、これによってダムの放流が行われたんですけれども、異常洪水時に防災操作するのは、まさに私たちが考えるにあたっては、やっぱり下流の住民を守るためにそういう操作をしなければなりませんけれども、話を聞いてみますと、ダムを守るために、そういった操作を行って、9人の命を奪ってしまったということでありまして、その操作が、適切だったのかどうかと問われまして、国交大臣は適切だったと言われているわけでありますけれども、本当にそうなのかどうなのかということをしっかりと、今日のシンポジウムの中で、検証もしていかなければならないというふうに思っております。国交大臣も、こういう状況の時に、カジノを作る、話をされておりますけれども、適切かどうかということが本当に博打みたいな話でですね、人の命を奪われてもですね、本当に取り返しのつかない状況になってしまいます。まさに立野ダムも熊本地震の時にですね、あれだけ土砂が崩れてしまった、そして柱状設備というものも取り壊されて、これはもう人的に取り壊されたわけでありますけれども、ああいう地質のところにダムを作ること、そして、今回の西日本豪雨によってダムがいかにこの人の命を守ることに、機能しないのかということが明らかになったわけであります。数時間経てば満杯になりますから、やはり自然に流下をさせていくこと、そしてその流下が促されるように川底をきちんと掘削すること、川幅を広げること、そして遊水域を作ること、こういった合わせ技によって命を守る取り組みこそが今政府が進めなければならない、取り組みであろうというふうに思っております。900億円使うんであれば、今本当に災害で苦しんでいらっしゃる方の生活を救っていただきたいし、土砂を撤去していただきたい。そして命を脅かすということで、この暑さのことも言いましたけれども、この暑さに耐えるような小中学校にエアコンを作ってほしい。そういった本当に命を守る取り組みにこの900億円を超える金額を使っていただきたい、そのような思いを込めまして、私たちも政治の中でそういった取り組みをしっかりと進めてまいりたいと思います。目前に迫っておりますけれども、今日の話の中で白川がいかに安全度が上がってきているのか、今の現状がどうなのか、そういったこともぜひ学び取っていただきたいと思いますし、大熊先生の方からですね、やっぱりダムはいけない、
いう話をですね、していただけるだろうというふうに思っておりますので、そういう気持ちを合わせながら、まだまだ私たちもこの戦い、諦めてはいけないという思いをですね、今日のシンポジウムの中で共有をして、今後の戦いに向かって一緒に歩みを進めてまいりたいというふうに思いますので、どうか本日のシンポジウム、最後までのご協力お願い申し上げまして、開会のご挨拶とさせていただきます。共に頑張りましょう。ありがとうございました。